アイテム番号 SCP-25JP オブジェクトクラス SAFE 特別収容プロトコル。 SCP-25JP は標準的な文献資料長期保護手順と同等の扱いのもと保管されます。現在これ以上の SCP-25JP 閲覧者を生み出さないために閲覧及び持ち出しと各種実験を禁止しています。前期項目を追加する以前に SCP-25JP を直接閲覧したすべての職員は実験を除き、自身の子供を含むいかなる生物、植物の育成を禁止とします。すべての SCP-25JP、A への対応は SCP-25JP 研究主任を含む担当者による合議で決定します。現在の研究主任は鳥山博士と宮城博士です。説明。SCP-25JP は非常に劣化した市販の学習用ノートで、黄ばんだセロファンテープと錆びたホチキスで補修されています。表紙には、ミルキーの育て方、とあり、ノートの内容は子猫を育てる子供が書いた日記全95ページ、42日分の文章と絵です。内容はおよそ異常なものではありません。SCP-25JP を直接閲覧すると、以後その閲覧者が直接給餌するなどして育成した動植物は、徐々に閲覧者に似た能力を獲得します。以後動植物は SCP-25JP-A。SCP-25JP-A の多くはまず発話能力から、そして成長するにつれてより閲覧者に近い学習能力と人格を獲得するでしょう。閲覧者は、多くはそのまま育ての親、飼い主または口うるさい生物として認識されています。閲覧者と SCP-25JP-A を引き離しても成長は止まらず、閲覧者の記憶処置はこれらの特性に対して無意味です。異常な特性の発現しない SCP-25JP-A の完全なコピーは、レベル2クリアランスがあれば閲覧可能です。SCP-25JP-A は20年月に県のフリーマーケットで販売された雑多な古本の中に混ざっているのを県内の小学校に通う児童が発見しました。ちょうど猫を飼っていた児童は参考資料として閲覧してすぐその特性に気づき、発生した SCP-25JP-A を見た両親が地元テレビ局へ連絡を取りました。連絡を受けたのは幸いにも潜入中のエージェントだったため、その後の回収と記憶処置は滞りなく行われています。SCP-25JP-A-01 SCP-25JP 収容時に、同じ所有者より確保、二足歩行と、確保した地域の簡単な方言を話す能力を持つ、現在、サイト、8181にて収容中。SCP-25JP-A-02 長期にわたる実験により軍の工作員として働けるようになった個体。実戦投入はさせない保留中です。SCP-25JP-A-03 編集済み。飼育した職員は再度精神鑑定を受けています。SCP-25JP-A-04 ハエトリグサの SCP-25JP-A 個体、外見に反し、ベジタリアンの思考と敬虔なカトリック教徒の思想を合わせ持つ、サイト8181の火事により破壊。